ドラムの演奏がですね、どのようにしたら上手くなるのか、プロの、ドラマーの人たちと素人のドラマーの人たちがどのように違うのか、この問いに答えるためにはいろんな実は知見が必要になってきます。早稲田大学の、人間科学部というところにはですね、生理学の先生がいらっしゃったり、信号処理の専門家がいらっしゃったりですね、それから心理学の専門家、それから演奏行為ということで言いますと、演奏ってことにこだわると芸術ってことにも関わってくるんですね。で、芸術を専門にするような教員も、そういう環境の中で初めてできることがあるんじゃないかということを思いながら、研究室として、人間科学というところが目指すですね、核融合的な研究をやろうとしているというようなことです。